皆さんこんにちは。ニュースバーズニュースへようこそ。 RNZ の報道によりますと、台風バービーが最大風速毎時257キロに達する最も強いカテゴリー5のスーパー台風へと発達しました。太平洋の西部を西進しており、週明けの月曜朝にも上陸する見通しですが、早ければ土曜の午後から海上が大荒れになるなど、極めて危険な状態になると警告されています。グアムの気象局は、この台風が人命を脅かす深刻な脅威であるとし、住民に対して直ちに防犯防災対策を進めるよう強く呼びかけています。台風はグアムからサイパンに至るマリアナ諸島全域に影響を及ぼす見込みで、進路がわずかに南北にずれるだけでも各地に壊滅的な被害をもたらす恐れがあります。現地では今年4月に襲来したスーパー台風侵略によるインフラ被害や停電から復旧していない地域も依然として残されており、今回の台風接近に住民の不安が高まっています。連合双方の報道によりますと、ロシアのプーチン大統領は、ロシア軍がウクライナ東部のルハンシク州を完全に解放し、ドネツク州でも重大な進展を遂げたと発表しました。新華社通信がロシア大統領府のウェブサイトの情報として伝えたところでは、プーチン大統領は共同部隊実空の補助式場を視察し、軍総参謀長や各部隊の指揮官らと約1時間にわたり現在の戦況について協議しました。プーチン大統領は、ロシア軍が総参謀部の計画に基づき前線線で攻勢を加速させていると説明し、ルハンシク、ザポリージャ、ヘルソンの各州でウクライナ軍に大打撃を与えて後退させていると強調しました。また、今年初め以降、ロシア軍はドンバス地方などで全33の集落3000平方キロメートル以上の地域を制圧したと、ハルキウ州やスミ州などでの安全地帯の設置計画も順調に進んでいると述べました。さらに、ロシア軍のゲラシモフ総参謀長は、ウクライナティーサオブでモスクワが超年攻略を目指してきた要衝コスティアン・ティニフカをロシア軍が制圧したと発表しました。プーチン大統領は、ウクライナ軍が構築した強固なティドブク防陣地を突破する上で、今回の制圧は極めて重要で決定的な第一歩であると指摘しています。現時点でウクライナ軍はこのロシア側の発表に対してコメントを出していません。アルジャージーラが伝えたところによりますと、サッカーのエジプト代表を率いるホッサム・ハッサン監督は、ワールドカップ W バイ2026の決勝トーナメントでオーストラリアを下した歴史的な勝利をパレスチナの人々に捧げると表明しました。テキサス州アーリントンで行われたラウンド32の試合で、エジプトは延長戦の末に1対1で引き分け、PK 戦を4対2で制して8の決勝トーナメント勝利を飾りました。試合後、ハッサン監督はエジプトとパレスチナの国旗をピッチに持ち込み、チーム全員でひざまずいて祈りを捧げました。監督は、この勝利をエジプトとパレスチナの親切で名誉ある人々に捧げると生き定に語りました。この歴史的な勝利はアラブ世界に大きな好機をもたらし、特にガザ地区では人々が仮設テントや破壊された建物の瓦礫の前に設置されたスクリーンで熱心に試合を観戦しました。現地の人々はSNS 上で何千人もの人々がテントや壊れた家から出てきて観戦した。悲惨な状況の中でも笑顔と歓声が響き渡り、生きている実感を味わえたと喜びを共有しています。UPI によると、ポップ界のスーパースターであるテイラー・スウィフトとプロアメリカンフットボール選手のトラビス・ケルシーが金曜日にニューヨークのマディソンスクエアガーデン MSG で結婚しました。MSG は SNS 上でアリーナにジャスト・デンティ・マリアド、ジャスト・マリードと掲げられた写真を投稿し、スウィフトのヒット曲にちなんで、これはラブストーリーだとのキャプションを添えて祝福しました。米紙ピープルドコムに対する代理人の発表によると、新郎新婦の婚礼衣装はクリスチャン・ディオール・オートクチュールのクリエイティブディレクター
ジョナサン・アンダーゾンが特別にデザインしたもので、靴はクリスチャン・ルブタンの特注品、スウィフトはカルティエのジュエリーを身にまといました。結婚式にはブライズメイドやグルームズマン、カツトズには置かれず、スウィフトの兄オースティンがマン・オブ・オナー、主たるカイツ・デ GEO、ケルシーの兄ジェイソンがベストマン、新郎の月エズマン・イーパリンをストにいました。式は2人の友人である俳優のアダム・サンドラーが司会を務め、セレーナ・ゴメス、エド・シーラン、ジジ・ハディッドなど多くの著名人が出席する豪華なものとなりました。なお、2人は結婚式に先立ち、カンザスシティ、ニューヨーク、ナッシュビルの慈善団体に計2600万ドルを寄付しています。メディア他方タイサンズの報道によると、タイ国際航空の26歳の女性客室乗務員がメルボルン空港で大量のヘロインを密輸しようとした疑いでオーストラリア警察に逮捕されました。容疑者の手荷物からは末端価格約50万豪ドル、約5や1.6万円相当のヘロインが発見されました。タイ警察の調べによると、この客室乗務員は SNS 上で提示された高額報酬の広告に集約され、ハワンなり約4万円相当の報酬で密輸を引き受けたとのことです。麻薬組織は主にミャンマーなどの隣国を拠点とし、TikTok などの SNS を通じて客室乗務員や頻繁に出国する層をターゲットに勧誘を行っていました。組織は同様の手法を用いて、オーストラリアだけでなく台湾へも麻薬を密輸する計画を立てていたことが明らかになっています。今回の事件を受け、タイ国際航空は声明を発表し、すべての従業員に対して厳格な不起率を適用しており、当局の捜査に全面的に協力する姿勢を示しました。また、タイ、オーストラリア、台湾の警察当局による国際共同捜査の結果、これまでにシルクの衣類やコーヒーの袋などに隠されていた異性 4.38kg のヘロインが押収されています。以上が今回の動画のすべての内容です。ご視聴ありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。